おお、すげえ。おしゃれい。皆さんこんにちは、ケンです。今日は愛知県の半田市というところに来てます。本日はガイドツアーの下見第2回です。皆さん、ひまか島の動画見てくださいましたか？あれの、最終下見に今日来てるわけですけども、この動画の2日後に本番です。晴れるといいんですけどね。仕事の前に、早く半田市に来て、この半田赤レンガ建物っていうのを見たくて、やってきました。風情ある建物ですね。おっと、もう8時過ぎちゃいましたので集合場所に行きたいと思います。今日、使うバイクはこれ 3T エクスプローロのナビ仕様ですね。で、後ろにはブラックバーンの、これまだ紹介したことないと思うんですけども、アウトポストシリーズの上位グレードのブラックバーンのサドルバッグになります。がっちり金具で固定しているので、もうブレることもないです。で、鍵とこれ、これおすすめですよ。キャメルバッグの4倍保冷ボトル、全然違いますね。冷えを維持してくれます。では早速集合場所に向かいたいと思います。ここ激坂で有名な坂だそうですよ。カッパの花ちゃんっていう、めっちゃ勾配やばいです、あそこ。はい、帰り寄ります。いや、多分登る、見るだけでもやばいですよ。この間見るだけでお腹いっぱい。目的地まで残り15キロです。今9時45分です。そうですね。あ、いいっすね、ここ見どころっすね。よし。あ、はい、じゃあまっすぐ、ね、写真がいい。止まるとき言ってくれたら、あ、もう全然お気になさらず。フォトスタスポットです。どうなんでしょう、乙姫の前からここで写真タイムみたいな、みんなで撮りましょうかみたいな感じで、ここで、一周とりあえず回ったらダメなんですか、時間潰せるって。乙姫の予約時間によりも言いますけど、そうですね、一周余裕出てきますからね。一周多分 3.5 キロとかって言ったから、はい、全然写真とかここがこうでみたいな感じで、だその後の何時間でしたっけ、1時間、1時間半ぐらい。あ、船の便の、はい、ちなみに何時、ですね、ホームページに載せてるやつがこれで、11時半乙姫でランチ、1時間飯食って、12時半から14時5分まで決めとかんとあかんですね。多分もたもたはすると思うんですけど、うん、段取りは入れます、ね、あれ、しらす工場の中見れないですかね。どこまで入っ、どこまで入っていいとかわかんないですよね。ちょっとそれも聞いてみます。レンズが汚れてます。カッパブーツ。
駐在所行きますか。駐在所見てください。ここに自転車で書かれてます。これいいんじゃないですか。登り切った人は記念タイルを作ってここに掲示するからね。物産は登り切ったよ。余裕じゃない余裕。え？やってみます？やってみましょう。やりましょうか。え、これ気づかんかったっす前。いや俺は全然スルー、ね、自転車じゃないですかこれ。よっしゃ。あれ確かにちょっときついな。終わった。こっちに行ったらたこ焼き屋があるんですよ。あ、そうなんですね。ハイモードの見どころとしてはいいんじゃないですか。戻りましょうか。トレーニング。タイルロードです。夏っぽいっす。これ送りますよ。いい感じいい感じ。映えっすね。あっちっす。うわ怖っ。なるほどね。切れへんやろな。少年がいる。怖いです。ちょっと怖いです。あのシラスソフトがおすすめです。一回食うと、うん、なんかあれですよね、塩辛いのと、うん、タコせんべいも入ってて一緒に食べるとああなるほどなっていうやつで、でシラスが臭みないんですよ全く。なんでああってなりますけど全然。イベントで、自転車のイベントでたくさん来ますね。そうです。ガイドで僕ら社員でそのお客様連れて土曜日に天気が良ければやる予定で。ここを走るそうです。去年までに。あ、切ってください。はい。ぜひまた裏付けしてみます。またぜひ見に来てください。それには来たことなくて、もうあくまでお客様に日間賀島とか自転車の楽しさを伝えるようなイベント。どうですか、走りやすいですか。かなりやっぱ信号機がないですし、車も少なくて原付とかになる、避けてくれるというか、はい、で今ハイジのブランコのとことか、あとシラス工場とか、まあ、こちらとか、寄ろうかなと思ってるんですけど、他なんか
あります、夜とか何人くらい来るか、はい、どういう感じがいいですか。まあ観光みたいな観光、まあ、メインがもうやっぱ自転車での、うんうん、乗るのがメインなんで、うん、でも写真とかやっぱり山のてっぺんとか、あ、てっぺん結構いいですか、うん、そうですね、すごい観光ホテルさんがあるところらへんとかなんですけど、キッはどうぞ。うまい。初めて食べたんですよ。うん、タコはあんまりないので、イカの姿だけいけるからですけど。イカなんですかね、今まで食べたの。うん、なんかもっとパリパリしてるのに、うん、結構。